違うの違うの違うの、今日はねリンゴがねいっぱいこっちにあるの、こっちに。ちょっと冷たそうですね。あ、でも奥の子は全然大丈夫そうですね。奥の子は意外と、はい、ちょっとやっぱ氷低かったですね。立つところまでいかない。この子は全然気にしてないですね。氷があろうが、なんだろうが。この子が一応人工の子なんで。ああ、なるほど。そういうイベント系によく、はい、なるほど。人工の子なので、多分カメラは慣れてます。ああ、なるほど、なるほど。カメラ慣れ。そっか、カメラ慣れしてるんですね。普段でもレッサーパンダってもともと寒いところに住んでるんですよね。もともとは寒いところに住んでるんで、うんうんうん、あの足の裏も全部毛で。はい、覆われてる。なるほど、ちょっと見たいな。見れますかね。見れないか。さっきみたいに立ち上がってくれれば。あ、落ちちゃった。よいしょ。この立ち上がったお手手見て。見えた。一瞬が食べ終わった一瞬で見えそう。話が多分そうですね。あ、でも全然大丈夫です。もうちょっと食べて食べられるの待つんで。あ、落ちちゃった。あ、すごい。この前めっちゃ生えてる。なんか全然パンダと違うんですね、本当に。あ、そうよね。すごいな。で、普段もまあ雪の上とか全然歩いたりしてるってことですよね、野生だと。あ、そう。なので全身その寒さから守るために唯一この鼻だけが毛がない。なるほど。のでこのふさふさの尻尾で鼻が凍らないように、うん、すご、鼻に巻きつけて寝たりするそうです。なるほど。すごいな。でもこっちの子はもう全然氷の上にずっと手を置いてるけど、全然全く気にせず。豪快に崩してくれたら面白いですね。ほんまですね。鼻が当たるとちょっと冷たそうですね、本当に。こっちの方が気になるな。こっちの方が気になるな。もっと見ちゃって、まだあるよ、ジンコ。ここ見てごらん。まだ皆さん こちらにリンゴが残っておられます。食べてください、どうぞ。他の動物が果物だったら絶対最後まで残さずに。そうですね。なんか気が向いた方に。どうしても。なるほど、気の向くままに。リンゴいらんの？
になるわな。ジャンプ、ジャンプや。あ、臭いよ、靴は。気にせるな。あ、立ってくれてる。立ってくれてるけど、そこで畳んでいいな。あ、立ってくれてる。そこでは畳んでいいな。向こうやな。向こうやな。